祭り屋の独り言の世界では15歳で成人扱いになるため、第2クール時点でのリーシュヒは立派な成人女性である。帝は16歳になるまで手を出さない主義とのことだが、リーシュヒが16歳になった時はどうするのかな。紳士とマオマオの年齢は1歳ほどしか違わないため、2人の恋愛は至って普通の恋愛である。ローラン妃は18歳で帝のお手つきになるのは確定的であるが、マオマオ曰く玉葉妃ほどあでやかではないため玉葉妃を出し抜くことはできないとのこと。李白の年齢は20代半ばであり、海林の方が年上である。ちなみに海林は作中一のオファー愛を持っている。年上ボーインサイコ。